い、どうもプロゴルファーサルのおっちゃんです。今回はですね、Amazon でまたまた購入させていただきましたものを紹介したいと思います。こんな薄いですってことは、勘の言い方は分かりますかね。本になりますね。はい、それでは早速開封していきたいと思います。ババーバーン。すごいいい匂い、印刷の匂いがします。はい、車のミニカー&プラモデルの専門誌モデルカーズ3月号、そうですね、3月号になります。ナンバー274ですかね、3月号。はい、普段これ結構ですね、値段が税込みで、特別価格になってますけど1500円、結構お値段するので普段買わないんですけど、今回はですね、64分の1、3インチモデル、これの特集があるということで買いました。プラスですね、はい、多分ついてると思うんです。こちら、あれ、あれ、これどうやった、こういう風になってるんだ。へえ、なんで書いた、法律の改定などにより国民の祝日休日化変更になるとか、そういうことですね。このホットイールのカレンダーがついてたので、ついてるということで購入いたしました。楽しみ。これやっぱり中身パラパラこう見せてしまうとやっぱり違法なんでしょうかね、やっぱりね。はいはい、すいませんカレンダーもお見せしちゃいけないんでしょうか。こんな感じです。カレンダーはいいでしょう、情報じゃないのでね。はい、どんなものが書いてあるかっていうのは皆さん見たいでしょうから、ちょっとこれ切り離して、なんか網目じゃないミシン目になってて、切り離すようですね。はい、ちょっと切り離してみますね。ちょっとだけ破ってはい、じゃあカレンダーまず見ていきましょうか。2019年ホットイールカレンダー、表紙はトラック、これ何のトラックかちょっとメーカー名も何も書いてないのかんですけど、こっちの左のは皆さんご存知ですよね。はい、スカイライン、GTR なのか GT なのかよくわからないですけど、箱スカですよね。はい、このトラックなんでしょうか、知ってる方いたらコメントくださいはい、じゃあ見てまいりましょう。先ほども1回見せました、1月はスカイライン GTR かと思います。書いてあるかな、GTR-R32 ね、私32って言ってたんだけど、どうやら視聴してる方から残していただきまして、どうもありがとうございました。32って読んだり35って読んだりするらしいですね。はい、 R35 DLR32 って書いてありますね。これちょっと どういうことなんでしょうね。はい、ホットイールらしい、ミニカーの写真じゃないと思うんですね。これ絵ですよね。はい、ラインが入ったりとか、ホットイールらしい、デザインになってますね。ホイールなんかもホワイトのリムが、リムのところがリムになってないのか、これはただシルバーかなってますね。はい、かっこいいはい、で14日が成人式です。あ、それどうでもいいですね。はい、大変失礼しましたはい、次じゃん、あ、これ今月発売してた、なんていうんですか、ローラートースターってやつですね。はい、これ今月ありましたよね。はい、これギミックついてるんですよね。ボタンなんかどっか押したりするとこれがボンって出るらしいですよね。はい、私ちょっと購入しなかったのでわからないんですけど、ローラートースターって書いてありますね。レジェンドオブスピード2017って書いてあるんで、元から売ってたんでしょうかね、この形は。はい、はい、次行きましょう。あー、これ私持ってるわ。はい、じゃーん、このデザイン大好き、87年ダッチ D100、 これも D100 とかって読むんでしょうかね。はい、かっこいい。今手元にあるかな、あー、ごめんなさい、手元にないのでちょっとお見せできないですけど、かわいい。このホワイトにこの、なんていうんですか、レッドとか黄色を使ってカラーリングすごくかわいくないですか、これ。私これ、お気に入りの一台なんです。よかった。来月これで飾れますね。どうしよう。いつも、皆さんに見てもらうように、この辺につけときましょうか。勝手にぶら下げたりとか。はい。はい、次。わー、かっこいい。これって日本向けに作るんでしょうかね。ホットイールの方で。マテル社ですか。かっこいい。なんか運転手さん乗っても多分映らないかもしれないですけど、なんか薄く見えますかね。なんか運転手さんの絵がうっすら見えるというかっこいい。グリーディーのマークがあるようですね。ここにですね。はい、うわー、これケンメリー、カーカルチャー、ジャパンヒストリックス2018日産スカイライン C210、 あー、 C210 っていう形なんですね。はあ、かっこいい。あ、なんかちゃんとここに書いてあります。ちょっと私音読しますね。はい、昨今のだ感じがいきなり読みなってしまっちゃいました昨今の、スカイライン人気の高まりとオーバーデコレーションではないシンプルなデザインの魅力から C210、 あ、これ形式ですね。はい、C210 をホットイールのモチーフとすることに決めました。そうなんですね。今我々ホットイール開発チームは、そんなのあるんです、開発チーム。
は日本の旧車という日本を情報発信源としてアメリカに輸入されなかった車たちのセグメントやムーブメントをブレイクするかどうかという試みに注力しています。マーク・ジョーンズ、マーク・ジョーンズアップルの創設者何でしたっけあれなんかマーク・ジョーンズみたいな名前だったような。なんか日本車ブームがそういえばなんか来てるとかってなんか YouTube で見たこともあったような気がしたな。なんか旧車ブーム、日本でもなんか旧車ブームらしいな何でも女子つければいいと思って旧車女子とかってなんかそういう YouTube かニュースでやってましたね旧車女子ってなんやねんってまあでも本当もうしてないですもんね。なんか1000万2000万するらしいですよね。ちょっとどの車種だか忘れちゃいましたけど、わあ、ランボルギーニベースか。これもなんかいつだか発売になったか、まあ多分2018って書いてあるんで去年の足音に入ってたんでしょうね。はい、ホワイトだったかな、去年の。まあ後の方のアソートですよね。多分それに入ってたような気がしますね。ちゃんと説明書いてありますね。はい。これあれですかね。毎月動画で説明文見たい方いれば私読み上げましょうかね。多分今読み上げるともうかなり長い時間になってしまうと思うので、月に1回ずつこうやって月その月の読みましょうかね。はい。もしそういう需要があればやりたいと思うのでコメントいただけるとありがたいですね。はい。ジープラングラーですね。これ赤ですね。はい。ここも結構長文に書いてありますね。17年、ジープラングラー、ホットウィールホットトラックス。これも去年の年末のアソートで、なんかグレーとか、なんかちょっとダークなカラーでベーシックありましたよね。これ、そう、ベーシック化、これを私撮ろうとして撮ったものが、架空車のなんかこういうビッグタイヤのものと間違って撮ってしまって、次順で撮れなかったという経緯があります。はい、これ6月ですね。はい。私何作ったんですか。7月、私のプレゼントでしょうか。私の誕生日7月なんです。その時に一番好きな、一番っていうか、すごく好きなアウディクワトロラリーの車。なんだろう、運命的なものを感じます。個人的に言って。84年、アウディスポーツクワトロ。かっこいい。はい、次行きましょう。8月。なんかそういえば、この表紙に書いてありましたけど、2号連続なんですね、特別収録。先月号でもしかしたら彼だったんでしょうね。まあもう、2月になってしまう。3月号ですか。多分2月号だったんじゃないかなと思われます。それはホットウィールじゃなかったんでしょうか。どうなんでしょう。情報知ってる方いたら教えてください。はい。わー、かっこいいなー。こう見ると、やっぱもうちょっとホットウィールの、ここにあるかありますね。このホットウィールのこの、あ、でもそうでもないか。なんかちょっと私手にした時、あれ、ちょっと私これ手にした時ちょっと丸っぽいなと思ったんですけど、この絵見てもちょっと丸っぽい感じはあるので、こういうものなんですかね。この辺にこういうダクトもあるんですね。ちょっと、ちょっと待ってくださいね。ちょっとダクトの造形はございますね。はい、よく見ると、これ絵見ないけど分からなかったですけど、ここになんかダクトあるんですね。かっこいい。このミラーのカクカク具合とか、ここのカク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 みたいな誕生日の月、これってすごいテンション上がっちゃった今幸せはい、次、はい、勝手に運命的なものを自分で感じて、CRX ですね。 CRX、シビックのがいいんじゃないでしょうかね。 CRX 人気あるんですかね。皆さんシビックの良くないですか。 シビックのセダンとか出してほしいですね。シビックフェリオとか、はい、あとあれ出してほしい、インスパイア88年ホンダ CRX、ナイトバーナーズですね。はい、2019年ホンダ CRX、これから発売されるやつですかね。まあ悪くないですけどね。 CRX クラシックモダンで出てましたよね、この前。あれでも私お腹いっぱいなんですけどおこれぞアメ車、これぞ、これなホットロットになってるんですかね。これホットロットじゃない、ローライドです。なんて言うんでしたっけ。ハイドロか、ハイドロシステムになってるんですよ。めっちゃかっこいいな、この色と、このカラーリングとか。ヘビー、ノバ、ワゴン、ギャッシャーワゴンのギャッシャー欲しい、めっちゃ欲しい。ワゴンのギャッシャー、出るのかな。あ、これから出るんですかね。超期待ですね。これ9月に出るってこと。9月のアソートに入ってるってこと。そういうこと、どうなんでしょう、楽しみ。わー、この本買ってよかった。わーこれだ、このフェアリディ Z ですか。なるほど。私以前リペイントしたものありましたね。あ、ちょっと今手に届からないところにあるんですけど、なかなかだいぶ回答する電池がもうないかもしれないへー、これは、そういうことですか。はい、10月こちらのホワイトのフェアリディ Z、 これ形式なんて言うんでしょうかね。日産 300ZX ツインターボ、これ私の知人が、そうですね、今から 7,8 年ぐらいまで乗ってましたね。はい、なので相当古いです。その私が 7,8 年前に友人のその Z を見かけた時も、もうかなりの旧車の部類でしたから。はい、次、はい、あれなんだ、あ、ランドローバーシリーズ3、ランドローバーシリーズ3シリーズですかね。はい、ピックアップ、ホットウィールホットトラックス2019、これもこれから出るんです。わー、これいいですね。これ欲しいな。いろんなカラーバリエーションで出したし、ちょっとレッドは私好きじゃないのでレッドじゃないことになります。ミンチがついててすごくレトロ調のフェイスですよね。かわいい。この辺のグリルの形とか超特徴的、かわいくないですか。ピックアップですよあ、すごい。これなんかアーミーグリーンとか超似合いそうですよね。まあ、あと白かな、やっぱり。アーミーグリーンとか白が超似合いそう。へー、かっこいい。次、これ11月ですね。ってことは最後になりますかね。はい、最後になりますね。あら、ちょっとここに来てください。こういうの開きますから。多分このおじさんカタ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 言うやつですよね。この、フロントか後ろか忘れましたけど、こう回ると引っかかるようになって、カタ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 で、走りが悪くてあんまり良くないですよ。これ人気あるんでしょうかね。ちょっと私も確かに購入したんですけど、すぐ飽きましたしね。かっこいいとも思わないですね。出てるのは何でしたっけ、スカル、名前が出てこない、
なんとかスカルってあるじゃないですか、謎者、架空者で出てきた。あるかな、ここにないか。そんな気に入ってないので並べてないか。はい、じゃあちょっと持ってきます。知らない方いたらあれですので、はいはいはい、はい、持ってきました、これです。今探してる途中気づきました、ボーンシェイカーでしたね。はい、こちらボーンシェイカー君、まあ皆さんご存知ですよね、架空者の中では結構人気があるって思いますけどね。はい、このフロントのここがドクロになってるっていうね。まあ、結構私好きなんですけど、結構こういう、なんですかね、デスメタルな感じの、デスメタルとは言わないですね。ちょっとスカルとか、そういうの好きなので、ボーンシェイカーです。思い出しました。はい。で、これに、これをちょっとコミカルにした形にして、おじさんが乗ってるものも、がありますよね。カタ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 動いて。はい。まあ、そのうち動画で紹介したいと思います。この12月になったら紹介しましょうかね。一緒に。はい。こちらですね。まあ、多分持つものだと思うんだよな、似てるから。で、これ、なんてやつですか。ヘッドスターターって書いてありますよね。トゥーネット。2018、あ、これ去年発売されてました。全然私見られなかったんで忘れてましたけど、はいはい、あ、まだページが何かあるみたいで、はい、あ、ね、あ、こんなの車あったんですか。まあちょっと皆さん今日動画見ていただいてすごく良かったんじゃないですか。あ、この箱スカワーモンですよ。これ何かここの文章を読んだら、じゅんいないって方、あ、現在は順位ないって方、なんかちょっと名前聞いたことあります。ちょっと有名な方なんですかね。現在はマテルを退社してるらしいですけど、このスカイラインとワゴン、これ架空車のようです。合わせたそうです、書いてありますね。ちょっとここだけは読みましょうか。はい、ちょっとご清聴ください。はい、僕は箱スカとワゴンが大好きなんです。つまりこの、シャコタン箱番、シャコタン箱番今井氏の記述のままって書いてありますね。あ、今井さんが書いたらしいです。これはシャコタンの、箱番、まあ、箱スカのと番が一緒になった箱番ってことですよね。はい。は理想の一台。今井さんの理想の一台で、愛してやまないブルーバード、あ、ブルーバードなんですね。これ失礼しました。ブルーバード510ワゴンの最高の相棒的な存在になったと思います。どういうことですか。そうですよね。あ、なるほど。実際には、ここにミニカーがある。これあるんですか、これ。これから、すみません。それとも、ないですよね、箱スカの番。ブルーバードの番の後ろと箱スカをくっつけたってことでしょうかね。ここに書いてあるミニカーがめっちゃかっこいいんですけど、これ。皆さんご存知でした？すごい、私知らなかった。ちょっと後で検索してミニカーがあるようだったらちょっと買いたいと思いますが、めちゃくちゃ高いのかな。まあ値段によってですよね。はい。で、こんなおまけがついてました。これ超好き。超好き。改造しようかな。ちょっとやってみようかな。ミニカー改造してる YouTuber の方いらっしゃいますけど、ちょっと作ってもらいたいし、ちょっと私には技術がないので、いつも見てます。改造お上手な方、盾持ったりとかして、まあ、ちょっとここでお名前出すのはちょっと許可取ってないのでできないのでですけど、まあ、ちょっと伝われ感じですね。伝われ。ミニカー改造してる方、これもし作って動画にアップなんかできたら最高だと思うんですが、いかがでしょうか。ちょっと私もですね、ちょっと箱しかそうですね、今持ってるものをちょっと潰すのはちょっと忍びないので、中古かなんかで買ってちょっと改造してみようかなっていう気になってみます。やってみようかな。盾持ったりとかしたことないんですけど、ちょっとやってみようかな。はい、やるかもしれません、マジで。ちょっと感動したんで、この形。はい。はい、というわけでですね、これなんだろう。ホットウィールカレンダーズのフォトってどういうことなんでしょうかね。あ、これは実際の、ミニカーの写真なんですね。で、ミニカーが今現在多分発表されてないものに関してはノーフォトになってるんじゃないかなって思います。はい。てなわけでですね、2019年、モデルカーズの付録のホットウィールのカレンダーを紹介させていただきました。でですね、こちら、これからですね、ちょっと読んでみて楽しい時間を過ごしたいと思います。それではですね、ご視聴ありがとうございました。このようにミニカーに関する、情報やレビューなどを開封などしていきたいと思いますので、これからもご視聴していただくとありがたいかと思っております。チャンネル登録していただくととても嬉しいです。あとコメントいただけたら最高です。はい、すいません。失礼しました。バイバイキー。